この番組は視聴者のためにパチスロライター木村魚拓が私利私欲をして大当たりと女の子のすっぽんぽん、そうスロとエロの融合を目指し奮闘する前代未聞の番組である。魚拓と成瀬の月とすっぽんぽん、もういいじゃん、グイッチョペロッと、すごいよ。パチスロで勝てないパチスロライター木村魚拓と最強素人なるせここみ月スポ久々の登場、矢部明乃。今回の対戦機種は人気アニメ弱虫ペダル、純増 1.9 枚の ART 背景デンスロードでいかにメダルを増やせるかがポイントとなる。ルールはいつも通りシンプルに最終獲得枚数で勝負。そして魚拓が勝てば神崎しおりちゃんがすっぽんぽんとなり生着替えを披露。さあ弱虫ペダル後半戦、前回までは両者そこそこ当たりはあるものの決定打に欠ける展開。肝心の ART は魚拓の1回だけで、それも大して伸びず。そんな中成瀬が前半戦ラストでボーナスをゲット。ここから伸ばせるのか。ここターン、あと1時間もないのを、このままこの台を続けても順増が一緒なんで勝てないんですよ。というわけで成瀬はやっぱり大好きな黄門茶間に移動。でもこの台なんつうのかな、結構ルーテッド原作を読みたくなるっていうかね、なんかすごいいい台なんですけど、まあ何よりこの台一番すごいところはこれ下皿っすね。あの俺も1000枚出てるんですけどまだ全然入りますか。やっぱ黄門茶間は相性がいいですね。なんと成瀬すぐに陰謀チャンスをゲット。何選ぶタイプ、何選ぶタイプ、どうしよう。ジョグを回すのじゃ。何がいいかな。え、表タイプ、私は裏タイプだよ。はい、やっぱ30%のさ狙っていきたくない。家康降臨30%だよ。行くよ。うわーかっこいい、男前。もうどうせだから。あ、どうさあ最低でも3桁という家康降臨。ドラマはまだ終わらないのか、果たして。もしもし邪魔、おじい邪魔じゃよ、いい句があるんじゃが聞いてくれるかの。乗らぬなら乗るまで待とう。すっぽんぽん結果発表。お疲れ様です。やれるだけのことやりました。やれるだけのことはすごかったですね。いつまで終わりです。もう終わったんですか。全部まだ残ってます。あ、すごい。200ゲームぐらい残ってますかね。200ゲーム、うん、全然なくなってないですね。あ、まあ増えちゃう。やっても増えちゃう。なんだ本当。いいっすよ、結果。ココミ、まあ、最後黄門茶も打ちまして、なんと465枚。いや、でもよくやりましたね。え、じゃあまだ続いてるんですよ。イエスを何回、2回降臨させて、まだ続いてる、465枚、うん、危ないな、そんな出たか黄門。そんなうざかったでしたっけ。本当にうざい。はい、木村さん、はい、1635枚。ありがとうございます。おー、いやー素晴らしい。多い。諦めない心からする。いや、完全諦めてたじゃないですか。もう諦めて撃沈した顔してたの。いやいやいや、すげー怒ってた。そう、43ゲーム42枚からの諦めない心で
どんどこまで最後もうもうしおりって言いながら言ってなかったよ心の中完全ふてくされた顔してましたもうなんせもう今回のベストベンティーですからベンティーしおりですからベンティーしおりってやばいベンティーしおりですミドルネームしちゃえばいいんですか神崎ベンティしおりって秘密的にはいいすげえでかそうじゃないですかああちょっと早速ちょっとねここ部屋がね割とこう小さめなの で, そうです、ね、コンパクトあんまり近づかないでもらっていいですか見えちゃうんでこれはちょっとどうなるか楽しみですねでは神塩の生着替え地上バージョンスタートですじゃあねそれ気をつけてねちゃんと真ん中に地上バージョンはいお願いします何がいいですか何から寿司屋じゃないんだからやめてもらっていいですかおいおいあ岩木さんはこうどっちから見えてほしいですか上から上からうわー2年越しの2年越しのうぅ待ってなんか私が恥ずかしいうぅで今は下着がついてる状態ですよね。なんとなく、なんとなくわかりますけど。おおおお。ああ。よいしょよ。しおりしおりしおり。おお。いただきました。いただきました。カンカン。下着を揃えあ、ほんとだ下着を揃え下着が違いあ、なるちょっと同じ下着ですか寝てください、想像するのさあ、頼むよおぉおぉいや、もう聞けない大事ですあー、これ下着同様ですよ、これインナーうわうわうわ、ありがとうございますなんで股間のときに置くんですかやめてもらっていいですかやばい、うわーだなこれだと。ちょっと待って今上はない状態ですか？ない。すげえ綺麗だね。すごい。ああ。でも思い出しました。そうそう。私思い出しました。神塩とレズしたことある。あそう。ねえ。今おっぱい触った思い出した。レズ少女。レズ少女じゃないです。その格好でその話いない。そういえばねあの時は楽しかった。あの時はね。地上バージョンですよ。散歩したことあります地上バージョンです魚拓ちゃん見たいのもっとあ、違う